はい、どうも皆さん、こんにちは、こんばんは。イーセキュリティの哲太です。よろしくお願いします。お金が待っております。待っております。待っております。お金がみんな見えない。みんな見えない。ちょちょちょ。はい、終了。はい、はい、終了。終了。終了ということで。イージスセキュリティね、GTA の、クラン、クルーになってます。一つのね、チームみたいなものになってるんですけども、こうやってね、人が集まれば、お金も稼げるし、戦えるし、除外も効くし、ジョブにも行ける、強盗がね、スムーズに人が集まるということで、皆さんと一緒にね、毎晩、公開セッションに集まって活動をしております。で、ASM のね、タグついたのがいっぱい今画面に映ってると思いますけども、今公開セッションね、ノラの方も若干含めて29人いてますね。こんな中でね、みんなで一緒に売却とかね、地下基地溜まった、白粉売却とかね、すぐにね人が集まるんで、これでねスムーズに売却ができます。普段はね、公開セッションで売却とかやってるんですけども、強盗とかねジョブ行く時もスムーズに集まりますし、レースね、レースやるときも30人でねレースとかできるんで、非常に面白いことになってると思います。ただいまですね、イージスセキュリティ S さん売却中でございます。皆さんご機嫌いかがですか？はい、ということでイージスセキュリティね、ただいま絶賛売却中でございます。はい、売却の様子はですね、これすごいですね。セッション26人中、まずイージスが20人ぐらい、20人以上おります。であとは、フレンドさん、大切なフレンドさんもおられます。この状況下で2、4、4組織ですね、立てて、まあこういう風にね、つつうらうらにですね、つつうららうららに、売却を行っております。こっちボートですね、オレンジボートで、緑何やってんの？バイクで、あ、バイクで配達で、水色はノエル君とこ、バンか、ハズレやな。現地の大勢さん、はい、今は何を売却されてるんですか？今はヘリコプターで偽造貨幣をばらまいております。あ、ばらまき、はい、紙幣偽造というね、はい、重罪でございます。こうやって、まあ、みんな稼いでるんですけども、だいたいね地下基地とか拠点ビジネス、白粉結晶貨幣とかね売ったりとかして、こういう風にみんなで集まってですね、はい、やってます。で、公開セッションね合流するとこんないいことがあります。僕のね拠点、地下基地在庫溜まったから売ってってなったら、すぐにこうやってみんな集まってね売却もできます。ここでね嵐の方が襲ってきても、これだけのね人数でいれば戦うことができると。単純に除外も聞きやすいと。でね、意外とねみんなね見落としがちなのがね、今4組織で売却してるでしょ。だったらね4つの全ての貨物を破壊することできないんで、まあどれか1組織だけですよね、狙われるのって。まあそういう意味でも、あと3組織がね壊される前に荒らして気づけるっていう利点もあります。ということで、基本的に公開セッションは合流してこうやってみんなで売却をしております。あとですね、この26人っていうねセッションなんですけども、今ね知らない方が今3名ぐらいおられますけども、まあ特にね別に襲われることもないと思うんですけど、イージス関係で、ね、イージスと、フレンドさんで23人今セッションにおります。で、ここにねあと7人入ってもらったら、要するに嵐とかが入ってこれなくなるんで、もちろんフレンドさんはね全然招待して入ってもらったらいいと思うんですけど、まあ、もしねなんか強力な嵐とか、いくら強い人でもグリッチ使ってもハックアカでも31人目としてこのセッションに入ってこれなくなるんで、はい、それで安全になるということですね。こっからねまたイージス人増えていって、その時にはね、30人セッション、公開セッションで30人のクルーセッションみたいになってしまうんで、ぜひぜひねご検討くださいということで、よろしくお願いします。だいたい公開セッションでの売却なんですけども、皆さん1日いくらぐらい稼がれてますか？50万、200万、もっとないか？1億、もっとないか？4億。いや、違う、1億言うたらもうグリッチやん。いや、グリッチなしでね、なしで150万からだいたい200万ぐらい稼いでるんじゃないかなと思います。で、200万ドル稼いだらね、5日で1000万ドル、犯罪率案と同じだけ稼げますよね。ということで、ものすごくね、稼げるクルーになってます。で、多分ね、仏くんとかはわかるかな、ベーテルくんとかもそうやと思うけど、休みの日結構昼から夜までやってたら500万ドルぐらい稼げるの。稼げま
稼げます。ガッポガッポで。ガチでね、稼げるんで、ぜひともね、皆さんに入っていただきたくですね、この紹介動画を作りました。で、そんだけね、稼げて、こんなにね、なんかみんな集まってて、みんな仲良しやと、なかなかね、入れないんじゃないかっていう方がおられると思いますけども、うちはね、初心者の方、大歓迎のクルーです。はい、ランク1からね、入ってこられる方もいてます。ホトケ君いてる？はい。ホトケ君、GTA 初めて何日目で勧誘来たんやったっけ？2日目で入ったん何日目やった？初めて GTA GTA 初めて2日目で入りました。あ、勧誘来た日に入った。はい、勧誘そうですね。おーおー、入って2日目やん、ね、ここのね中にいてるね、大勢おる。大勢いてるね。あ、それエリア大勢ね、踊ってる。まあ、大勢は勧誘来て、なんだこれ、めっちゃ怪しいやんと思って半年ぐらいな放置してて、まあ一回騙されてもええかなで入って、昨日で2年やったっけ。そうですね、2年入ってくれてますし、仏くんは、ね、2日目で謎 の PS メッセージから勧誘来て、はい、入ってもらって、月1億ドル以上稼いでるよね。そうですね、今入って7ヶ月半ぐらいで9億ドル7ヶ月半で9億ドルみたいです。はい、これはね、ガチなんで、ぜひね、ノングリッチで、貯めてください。最近ね、キャラリセット食らった方、キャラクターリセット食らった方、非常に多いと思います。はい。でもね、いいですね。ほとんどね、キャラリセット食らった方、いてないです。はい。若干名ね、3名ほど知ってますけども。はい。名前は伏せておきます。はい。まあでもね、150人いてて3人なんで、もうかなりね、少ないと思います。クルーのルール変更がありまして、クルーね、再建ということで、今現在は30名ちょっとかな。30名ちょっとでこれだけ集まってもらいましたけども、こっからね、どんどん増えてくると思いますんで、ぜひぜひね、皆さんもご検討ください。とね、仏くん2日目で入ってきたように、昨日今日、今から始めたての方でも、ぜひぜひ入っていただきたいっていうのと、初心者の方ほど入っていただければ得するクルーとなってます。入ればね、もうこの中でね、みんなあれやんな、知らん人おれへんやんな。いない、全員知ってますよ。クルー全体でも知らん人33人ぐらいおって、ほんまなんか5人とかじゃ多い人で、まあ、さ、今日入りたての家族さんとかはあれやけど、それ以外のみんなはもうほぼ毎日喋ってるもんね。喋ってますということで、ぜひぜひ皆さんご検討お願いします。あと何か言うことない？めっちゃ良さそう。めっちゃ良さそう、うん、何ができた動画。あ、できた動画。ちょ、ハードル上げるのやめてくれへん勝手にハードル上げといてくれでもこれだけ見ても普通にええよな。あ、そうそう、変更点について言うとかな。イージスセキュリティですね。以前は公開セッション合流必須っていうのがありました。ボイスチャットも持ってないと入れませんでした。この2つのねルールが、ネックで、なかなかねボイチャ持ってないよっていう方、公開セッション合流っていうルールが厳しいなっていう方、なかなかねちょっと入れないっていう方もいらっしゃったんですけども、これでね最近ねルール改正がありまして、公開セッション合流必須、これがまずなくなりました。ですので別にもう自由で、普通の他のクルーと変わりなく自由にセッション行き来できます。ただですね、この公開セッション合流必須っていうルールですね、なくなりはしたんですけども、みんな結構ね集まってもらってます。というのは、なぜイースに入ってて公開セッションに集まらないのかという、公開セッションイース入ってるんだから、それは集まった方が得でしょうっていうので、みんな集まってもらってます。ただこれは自由なんで、他のセッションに行ってもペナルティはないですけども、ただできるだけね集まってくださいっていう形で、今日から入るあなたのためにもみんながね集まっていてくれてるんで安心だと思います。でボイチャー必須ですね。ボイチャーなかなかねちょっと喋るのは恥ずかしいなっていう方非常に多いです。ボイチャー必須っていうルールもこれまたなくなりましたので、ただしPS アプリ、スマホに PS アプリ、 PS メッセージのアプリは必ず入れておいてくださいねっていうことで、ボイチャーを持ってるか PS アプリをダウンロードしてたら入隊は OK ですよっていうことになってます。ということでですね、イージスセキュリティのアカウントから、PS メッセージで勧誘を受けた方は、そのメッセージに入隊希望と返信してください。この動画をね検索で見られた方は、デッツァアンダーバー CH まで PS メッセージで入隊希望とメッセージをください。あるいは何かの関連動画とかで見られた方は、デッツァアンダーバー CH まで、PS メッセージで入隊希望とメッセージをください。ということで、これ公開合流必須が廃止になったのと、ボイチャ必須が廃止になったことで、PK が好きでないか、PK が嫌いな方は、もうね、ぜひぜひね、入っていただきたいと思います。もうもはやね、縛りというのもほぼなくなった。PK あまりしない方は、もうぜひ、全員入っていただきたいぐらいのクルーなんで、よろしくお願いします。